とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ今日も地球防衛軍をやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは行きましょう。今日はね、この武器入手しましたので使ってみます。ロケットランチャーレベル4、ボル系のモンブラン。もう元々ね、このボル系のアンガーが結構使えてたんで、そのまんまのレベル4なので強いんじゃないかな。性能はそのまんまなのよ。まあとりあえずここに行きましょう。43番、インフェルノです。まあとりあえず行きましょう。8か、めんどくせえ場所だな。でも向いてるか、結構向いてるかも。武器としては結構周りもまとめて倒していけてるんで悪くない。でもダメだこれ。歩兵にはきついね。一気に的になっちゃうから結構辛いです。ていうか重い。なんじゃここ、敵の数が多すぎるのか。すっごい重い。よっしゃ、とりあえず減らさんと重くて動けない。おーしおしおしおし。いやでもだいぶ早いよ、殲滅は。殲滅早っ。これね、なんだろう、こういうところに向いてるな。陸も空もめちゃくちゃいるようなところ、もう一気にいける、一気にいける。ここいいわ。いった、やばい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 、一気にいける。これね、すっげえ向いてるよ。よいしょ、ちょっと待って、回復したい。もうほんと一瞬で終わる感じだ。別に戦術とかそんなの関係なしに軽く殲滅していける。別に何も考えずにいいな。これすごいすごいすごい。これはなかなかやぞ。オッケーオッケーオッケー。で、空のやつにも全然対応すごいできるね。やばいやばい。まあ、とりあえず、仲間を全部助けてきます。もったいないからね。あれ？なんか倒しちゃった。やばい、仲間を。青いやつね。青いやつが出てくるところか。ちょっとめんどくせえな。ちょっと多い数が。これちょっと多いぞ。ちょっと待て。一体ずつ確実に沈めていこう。HP たっけ。オッケー、いった。多いな、ちょっと多い。必殺技もちょっと織り交ぜながら行こうか。ちょっときついきつい。おいおいおい、ちょっと待て、届くか。ガイストじゃない、ゴーストスライク届くかな。届いた届いた、よかった。数多いな、ここマジで数が多い。いった、ちょっとやばいやばいやばい。ちょっと逃げないとこれマジで死ぬ。よし、これはちょっと数が多すぎるからある程度引いていった方がいいな。いった、なかなか沈まん本当に。いけ、
HP 高っけ。よし、行った。こっちにも嫌がった。行くぜ。いい、あ、黄色がいくつかあるから黄色も取りつつ、でもしかもまだね、仲間全員助けてないんだ。もったいないからね、全員助けたい。これ2ウェイになってるから当てるのが若干難しいな。当てるのちょっとむずい。必殺技を使えるようになったね。こっちからちょっと沈めていきましょう。いくぜ。よっしゃ、2、3体いける。いや1体か。いや1体もいけてない。逃げろ逃げろ逃げろ。やばい、これはちょっと逃げないと重くそ食らう。よし、いい感じいい感じいい感じ。よし、ここ結構きついな。でもいけるっしょ。この武器すごいすごい。あー、いっぱい来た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 。やばい、いけ。これで3体ぐらいいったろ。よし、残りはあと少し、あと3体か。これ2ウェイになってて、なんかこう分かれるから若干当てにくいっていうのはあるね。いやでも全然大丈夫だ、全然大丈夫。よし、ちょっとあと2体だけども仲間を助けに行こう。うん、まだねちょっと武器が全然集まってないからね、武器をしっかりと集めていきたい。黄色1個ないかな。黄色1個あれば必殺が打てるからそれで勝てるな。むしろ必殺いらねえか、いらないね。そのままいけそう。よし、一応必殺は貯めとこう。いくぜ。いくぜ。あ、いい感じいい感じ。当て方がちょっと難しいのか、こう分かれてるからね、2ウェイとしてこう横に分かれるから若干当て方には癖があるけど、でも爆発範囲がバカみたいに広いからすっごい使える。終わり？やーばい、これこの武器は使いやすい。でかいやつにもちっちゃいやつにも使っていけるから、おお、いいね。まあもともと使えてたからこれのレベル4ってことなんだね。強いわ。はい、ということで今日はね、新しい武器ロケットランチャーレベル4ボル系のモンブラン使ってみました。2ウェイ射撃なんでちょっと当て方に癖があるけども、めちゃくちゃ使える。結構ダメージ与えれるし、雑魚敵とかもう蹴散らすのが早い早い。やっぱりねこのボルケーノは使えるな、いい武器です。ではね、また他の武器もやってみますのでチェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。